はい、じゃあ行きます。10番ホールティーショット。はい、ピンまで60ヤード、58度で7番アイアンでバンカーに入ってピン手前の左手前のバンカーに入られるちょっと右から大きい。本よだ。セカンドショット、打ち上げ見て133ヤード、9番アイアンでピン狙いたいと思います。出上がってトップ。上出来。
斜面。154ヤード、さっきのショートでも、8番アイアンでしっかり150きっちり飛んでたんで、今回も8番アイアンで、これはややちょっとしないので気をつけてちょっと薄い。当たりが薄い。はい、2打目。ちょっと難しいライですね。斜面になってるんで、このまま打ったらバンカーの顎に刺さりそうなんで、ちょっとベースを開いて、ちょっとロブショット的にしてみたいと思います。はい、インコース最終ホールパー5。
池にだけ入れないように気をつけて。左引っ掛けたわ。ここに持ってたね。ピンまで110上げてるんでピッチングでいきます。全然違う。ボギー。お疲れ様でした。